皆さんこんにちは。豊田幸三です。レッスン動画シリーズをいつもご覧いただきありがとうございます。今日はアイルランドの音楽をホイッスルやフルートで演奏する上で重要なブレスの位置について取り上げたいと思います。楽で効率的なブレスについてのお話は以前別の動画で取り上げましたので、まだそちらをご覧になっていないという方はそちらを先にご覧になった方が効率よくうまくつながるんじゃないかなと思います。今日はそれを見たという前提で進めたいと思います。楽に効率よくブレスができただけではアイルランドの音楽うまくいきません。特にクラシック音楽、僕もクラシック音楽出身ですけど、クラシック音楽と比べた時にこのアイリッシュのダンスの音楽のブレスの位置っていうのはとても独特というか異なってきます。クラシック音楽で大抵ここでっていうブレスの位置何パターンかあると思うんですけれど、その中でも特徴的なのが小節と小節の間で吸う。よく楽譜の小節線の上にブレスマークがついてるっていう、そういうケースもあるかと思うんですけれど、これがアイルランドの音楽、このダンスチューンだとほぼ一番やってはいけない NG 項目になってしまうというわけなんですね。実際にちょっと悪い例っていうのをやってみると、こういうふうに小節と小節の間で、ブレスをしてしまうというのが、クラシック音楽ではよくあると思います。で、実際にこのブレスをして多少時間が伸びてもその後ちゃんと帳尻を合わせるっていうルールで動いてるわけですけれど、アイルランドのダンスチューンを演奏するにあたってはこの方法が思いっきりNG になってしまいます。なぜダメなのかというと、これがダンスの伴奏の音楽だからです。次の小節の一番最初の頭の一拍目の音っていうのはダンサーさんも足を踏み込む、そういう重要な拍なので、これは絶対に遅れることができないんですね。なのでアイリッシュでは小節と小節の間でブレスをするということは基本的にはほぼありません。代わりにどこで吸うかなんですけれど、大原則から言えば、次の小節の頭まで吹いてからさらにその次の音を削って吸う。これが正解になります。具体的にはいろんなリズムの中でやっていかなければわからないと思いますので、今日は代表的なリズム2つ、ジグとリール、この2つを課題曲を1曲ずつ上げてブレスの位置を確認して、そして正しい位置でブレスを入れていくという、その練習の仕方あたりまで説明していきたいと思います。まずジグについて。ジグは8分の6拍子のリズムの曲です。タカタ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 という、こういうリズムの曲になりますけれど、このジグは1小節にタカタタカタ12345って8分音符が6つ、3つ1組が2つと考えた方がいいかな。1234561 12345っていう風になってます。で、ジグを演奏する時のブレスの位置はこの12345の2を削ってここでブレスをするということになります。5っていうこともありますけれど、
まあ2か5かどちらかですね。では曲の中でちょっと説明してみたいと思います。今日取り上げる課題曲ジグの方はクリフ・オブ・モハー、モハーの断崖という曲です。ちょっと A メロだけやってみましょう。こういう感じです。どこでブレスをするのかというと、今1回だけブレスをしましたけれど、タラタタダタピンタタラタ、ちょっと分かりやすいように今テンポを落としましたけど、実際にはテンポはもう常に一定です。もうダンサーさんがいる以上テンポが揺らぐっていうのはもう、絶対に許されないので、とにかく一定のテンポの中で、やってきますけれど、今は12345の2番目の音を削ってブレスをしました。続けて他のところも見ていくと、こういう感じになっています。大体が2番目。そして時々、フレーズの終わりの方ですね。折り返しみたいなところになると、5番目っていうのが現れるかなという感じです。ジグのブレスの位置はだいたいこんな感じになります。今度はリールの方で考えてみましょう。リールは4拍子系ですけれど、リールは今度フルートの方でやってみましょう。今日課題曲として扱うのはヘザリーブリーズという曲です。こんな曲です。こんな曲ですけれど、リールでもルールは大体同じです。小節と小節の間でブレスをするのはやっぱり NG で、ってやってしまうとダンサーさんが踊れなくなってしまいます。なので、というふうに次の頭まで吹いてからその次を削ってブレスをします。で、リールの場合はジグがさっき12345ってなってましたけれど、今度は8分音符8つ4つ4つの組になってますけれど、1234567タタティタティカティタっていうのが1234567っていう風になってるわけですけれど、その2番4番6番8番偶数のところはどこでも削って吸うことができます。先ほどやったのはだいたい2番だったと思いますけれど、
2番か6番になるんじゃないかなと思います。4番、8番っていうのも時々使われます。どういう風になるかっていうと、特にロールっていう装飾を使った後とかが多いんですけれど、B メロに出てきます。ちょっと A メロから続けてやると、っていう風にロールで言い切って4つ目あるいは8つ目ですっていうこういうパターンがあります。比較的古い人たちにはこういうパターンがよく見られるかなというのが、僕が抱いている印象ですけれど、ちょっとくまなく調査したわけではないので分かりませんけれど、なんとなくそういう傾向がある気がします。最近の人たちの方が2、6を削るっていうことを多用するんじゃないかなと思います。で、このもともと音があるっていうところを削るっていうのは最初すごく抵抗があると思います。実際先ほど述べたルールを守ればどこで吸っても構わないんですけれど、それでも吸いやすいところ、吸いづらいところっていうのはあります。前後の音が同じ音だったりすると吸いやすいですね。あるいは伸ばしてる音を途中で切ってとかも楽です。だけれどブレス前とブレスの後の音が違っているとか、特にブレスので削った音も含めて3つ音が違っていると、ブレスしてる間に指の方は進めていかなければならないので、これは少し難易度が上がるし、大体はそういうところはちょっと音楽的にもここブレス入れない方がいいかなっていうそういう場所になったりもします。なので、できれば伸ばしてる音とか間の音が違っても同じ音が前後にあるところとかで吸ってあげると吸いやすいんじゃないかなと思います。で、ロールという装飾を入れてるところ、このロールを入れてるところっていうのはブレスを入れやすい場所にもなります。なのでロールを覚え始めて、もうロール入れたくてしょうがない、どんどん入れていくっていう風になると、曲によってはブレスの場所がなくなってしまって呼吸困難になったり、してしまいますので、欲張らないように、ロールよりは確実にブレスの方が優先です。息がなくなったら演奏続かないですし、生命活動にもね関わりますので、なので、ブレスを先に優先して取って、そして入れられるところにロールなり装飾なりを入れていくという順番で良いと思います。で、クラシック音楽とかだと一フレーズができるだけ長い方がいいっていう、そんなにブチブチ切るもんではないっていうような価値観があると思うんですけれど、アイリッシュの場合はそこは割と薄めというか、結構、ガンガンブレスはこまめに入れてしまいます。それでもリズムがしっかりしてれば問題ないですし、ブレスがうまくいってると、速い曲で上手い人の演奏なんかは、パッと聞きどこでブレスしてるのか分かんなかったりもするんですよね。で、この上手いブレス、魅力的なブレスっていうのがさらにあって、これがあると、だらだらずっとワンフレーズを長くしていくよりもさらに魅力的になったりするんですけど、これちょっと、また長い話になるので、この魅力的なブレスについてはまた別の機会にお話ししたいと思いますが、フレーズの長さにあんまりこだわらずに、こまめに吸うという。
これは前に取り上げた、楽で効率的なブレスの話とも通じてくると思うんですけれど、とにかく長く無理をしてワンブレスが大きくなるっていうよりは、こまめにブレスをしてワンブレスが小さくっていう方がいいんじゃないかなと思います。具体的にこういうことですよね。まず悪い例からいきます。ずっとワンフレーズを長くしてこうやって吸うっていう風になると聞いてる方ちょっと苦しくなるんですけれど、ちょっとこまめに多すぎるかなっていうぐらいで吸ってあげると、こんな感じでワンブレースはもうちょっと口開けただけで勝手に入ってくるっていう、そういう感じで吸えるようになるので、そうするとブレス自体が目立たなくなって、たくさん入れてるのにそんなに気にならなくなる。あるいはそのブレスっていうのは今も何回もやってみて、やってるのを見て、お気づきになるかと思うんですけれど、場所が決まってるわけではないんですよね。で、同じ人がやっても繰り返しのたびに違ったりとかして、でその繰り返しでブレスの位置が変わっていくっていうのが、バリエーションみたいにもなっていくので、どこでブレスをしていくのか、そしてそのブレスを、繰り返しの時にはどう変えていくのかっていうことも、一つの面白さであるっていう。だからそのブレスで旋律の一部が削られて流れが変わるっていうことを面白いと考える、そういう傾向があります。さあ、そしてこのブレスを習得する、練習方法ですね。これについて説明したいと思います。僕がおすすめする練習方法はですね、歌うことです。出ました。またです。歌の中でブレスをしてあげる。さっきのジグだったら、ララシラソミラファソミレドラシラソっていう風に歌でつけてあげる。歌でここでブレスをするっていう設計をしてあげる。それができると、歌とね笛はもうほとんど変わらないので、歌って正しい位置でブレスができれば笛に移すのも無理なくいけるんじゃないかなと思います。覚える段階でブレスも一緒にやっていかなければいけないので、楽器で曲を演奏するっていうところと、ブレスをっていうのが一緒に来ると結構混乱するんですよね。それを、曲を覚えるときに歌で覚える。その時に一緒にブレスもつけてしまって、そのままのイメージを笛に移行するっていう方法が一番簡単で確実なんじゃないかなと思います。やってみてください。それでは最後に、今日の課題曲を両方、ゆっくりと速いのと通しでやってみたいと思います。まず、ホイッスルの方、クリフ・オブ・モハーを最初に歌います。ミララシラソミラファソミレドラシラソミファソラシドレミラシラソミラファソミレドラシラソミファソラレミララシラソミラファソミレドラシラソミファソラシドレミラシラソミラファソミレドラシラソミファソラレミミミレシラミミミレシラソラシレシラソラシレシドレミミレシラミミミ
ミレシラソラシレシソシラソラレミミミレシラミミミレシラソラシレシラソラシレシドレミミレミミドミミシシミファソシラソミレシラ。続いてリールを、フルートの方ですね、ヘザリーブリーズという曲です。歌からいくとレソシソレソシソレファラファシファラファレソシソレソシソシドレラドシソソソレシソレソシソレファラファシファラファレソシソレソシソシドレラドシソソソソファソシラソファレレミファソラファソソファソシラソファレダラソシドレソソファソシラソファレレミファソラファレミファソララソファレドラソ。以上、アイルランドのダンスの音楽をホイッスル、フルートで、演奏する上でとても重要な、ブレスの位置について、お話ししました。今回この取り上げた曲の中で、ロールをはじめいろんな装飾がもう出てきてしまっています。これについてはまた日を改めて
取り上げたいと思います。なんだかわからないなっていうところはタンギングしても構いませんし、なんか別の伸ばしてでも構わないですし、他の手段に変えて、そしてブレスの位置を確認する、練習するっていう、そちらの方をメインにしていただければと思います。この動画のシリーズでは、皆さんから、こんなテーマを取り上げてほしいとか、こんなことに困っているっていうような、リクエストを募集しております。リクエストはこの動画にコメントしていただくか、LINE 公式アカウントから構造トヨタ KOZOTOYOTA を検索していただく。ホームページの方にも、リンクが貼られていますけれど、そちらの LINE 公式アカウントにご登録いただいて、そちらから、僕宛てに、メッセージをいただければと思います。今後もアイルランドの音楽にホイッスル、フルート、あるいは他の楽器でもそうかもしれませんが、トライしようとする方が、つまずきやすいテーマを取り上げて動画で解説していきたいと思いますので、よろしくお願いします。この動画いいなと思ってくださった方は、高評価とチャンネル登録の方をよろしくお願いします。それでは本日はここまで。どうもありがとうございました。豊田幸三でした。バイバイ。